はい、すいません、始めたいと思います。エメラルドクラブですね。今日初めて来ていただいている方もいらっしゃいますので、ちょっとご紹介しますと、今立ち上げて12年目になりまして、今全国に1500名超えるぐらいの会員を登録いただいてます。女性社長の会としては日本では最大級の規模になっておりまして、今会員様がどんどん今増えていっております。で、12年前ですね、私が起業して2年目に立ち上げた組織になってまして、まさに私が起業したての頃に何も分からず、経営も分からず、どうしたらいいか分からず、もう毎月売り上げがもうどんどん落ちてですね、赤字で続いて辛かった時にですね、女性社長の会にすごく入りたくて、女性の仲間が欲しかったんですね。で、自分が学びたい、新しい人に出会いたいっていう気持ちがあって、探したんですけどなかったので、ないなら作ろうということで作ったのがこのエメラルドクラブになってます。初めは本当10人集めた女性社長の勉強会からスタートいたしまして、今口コミでどんどん広がって、今1500名までの組織になりました。で、福岡も支部長何度か変わったんですけど、今尾形支部長にやっていただきまして、今支部がですね6カ所、東京、名古屋、大阪、福岡、大分、広島という形で支部もどんどん広がってきてまして、入会いただくと全国に女性社長の仲間ができると。そして海外にも提携団体がありまして、世界中に女性社長という仲間ができるということで、女性社長が成功するためのお手伝いということをコンセプトに運営をしております。で、今日は新井所長にも先ほどちょっとインタビューさせていただいたんですけど、会社を作って45年ということで、すごい一体この美貌はいくつなんだろうという感じですけども、すごい経験をしてらっしゃって、九州では非常に有名な派遣会社を経営されていて、ちょっと今日はいろいろと、前半ですねお話を伺いたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ではまず、はい、自己紹介。私エントリーサービスプロモーション株式会社の代表取締役新井寛子と申します。関連会社、例えばエントリースタッフ株式会社等の、社長もいくつか、兼務しております。で、総合人材派遣会社っても総合人材派遣会社で、一般企業に派遣したり、ホテル関係に派遣したり、イベントを請け負ったり、あと施設の業務委託といろんな、あと放送局、いろんな業種にわたって人材派遣しております。放送局でしたら、レポーターとかカメラマンとかディレクターとかそういう派遣もしてますし、ホテル関係でしたらパーティーレセプタント、結婚披露宴の司会者、巫女さん、それから介添とかですね、雅楽の奏者とかそういうのもやってますし、イベント関係でしたら本当にイベントを施工して、そこにコンパニオン入れたりとか、いろんな国際センターとかマリンメッセとかである学会のお手伝いしたりとか、本当に総合いろんな、結構どちらかといったら専門職になるような派遣もいたしております。それから関連会社にはテレビの番組やコマーシャルを作ってる、ビッグベンもございますし、人材派遣を通して、人を育て人を生かすというのを、私の頭の中に入れておきながら、ふっと気づいたらもう45年も経ってました。なんかね、でもすごい早いんですよ。一瞬ってか走馬灯のように一瞬でなんか45年って言っても経ったような気がしまして、気持ちは全然創業した時と変わっていません。でも人様から見たらもうね、あの人まだまだやってるのぐらい思われてるんじゃないかなと思うんですけれども、私はやっぱり人が好きだから人に関わる仕事をして、今フェイストゥフェイスの仕事っていうのは本当にコロナウイルス感染拡大で随分敬遠されてはいますけど、いずれはまた戻ってくると思ってますし、逆にその人に対して何か私のできることでまたお手伝いできればなと思いつつ、今会社全員で結束しながらこれを乗り切ろうというふうに頑張っているところです。はい、ありがとうございます。45年やって来られてて、もう率直に伺いたいんですけど、もう1万人以上の登録者数がいて、で会社って本当に10年で生き残ってる会社ってもう数%って言われてるこの世の中でですね、しかも45年前って女性社長ってほとんどいらっしゃらなかったと思うんですよね。一言で言うと成功というか会社をこう成長させていく秘訣って何ですか？やっぱりね、
たゆまぬ努力と、やはり多分私ね、裏切られたこともたくさんあるんですけど、周りの人に感謝する気持ちっていうのが、皆さんがすごい自分が苦境に立った時でも応援してくださるっていうので、随分助けられましたね。本当にもうどうしようっていう時にふっと助けてくださったりしながら、そういうのを救いの手を差し伸べてくださった方がいたからこそ、今45年持ったと思うんですよね。でもこう振り返ってみて、そんなにすごい苦労はあったと、皆さんね、やっぱり新井さん苦労したでしょって言われるけど、苦労はしたと思うんですけれども、やはりこう常に前向きのことばっかり考えてやってきてるから、今に至ってますけど、そんなにこう私の人生って良かったなって思うぐらいのなんか感覚ですね。何か後悔してることとかありますか？後悔はね、ないですね。ないですか？すごいやっぱり大変なこともあったけど、後悔はないです。前しか向いてないから、とにかく前を向いて前向きの言葉を言って、毎日楽しく明るく、そして感謝の気持ちを持ってやってることにおいて、なんかね、それが増幅して自分に返ってくるんですよ。だから皆さんにありがとうとか本当に感謝してるって言うと、なんかそれが倍になって私に返ってきそうな気がして、そういう言葉ばっかり今毎日言ってます。でも本当にそういう気持ちになるんですよ。本当に誰がリュウさんがいたからありがとうとかね、誰がいたからありがとうっていう気持ちになると、なんかそれが自分もすごい幸せですし、それが今の私の原点かな。そして健康でもあるし、すごい幸せな気持ちで毎日を送られてるんですよね。コロナで本当に大変ではあるんですけれども、なんかね、落ち込むことってあんまりないんですよ。絶対これは乗り越えられるというふうに信じてますし、今年になってからコロナでやっぱり一番派遣なんかはイベントがなくなるわけですから、影響を受ける業種だと思いますし、2月まではね、すごい忙しくって、いや今年やっぱオリンピックがあるとしてね、すごい多分今年はすごい年になると思ってね、中途でどんどん社員も採用したし、スタッフもどんどん入れたんですよ、2月まで。で今年はすごいって、私もね、最高の年になるなんてみんなに言ってたんですよ。それが2月の終わりに、コロナウイルス対岸の火事であった武漢だけと思ってたのが日本に来て、それでもうイベントも全てなくなってしまった。で本当に3月4月の本当にステイホームでね、社長会社に来ないでくださいって、もしね社長に何かあったら会社ね、名前が出たらもうね終わりですからって、そうねって言いながら、もう働き者の私はやっぱり、ね、そうねって言いながらこっそり出て行って、もうみんな何してるかなと思いながら見たりしてましたけど、おかげさまでコロナには感染しないで、でもね本当に仕事がなくなった3月4月5月っていうのはゼロって感じですよね。ゼロです。そうですよね。人材派遣の部門はね、おかげさまでね、そんなにね影響なかったけど、そのイベント、ホテル関係、そして結婚披露宴、その部門が全部なくなってしまったので、本当に社員をどうしようかってまず思ったんですよね。でもやっぱりもういらないよってクビにとかもちろん言えませんし、社員を雇用を守るためには、一応ね雇用調整助成金いただきながら給料をねちゃんと保証して。来たるべき時が来たらね、やっぱりみんなで頑張らなきゃいけないからって、今には至ってるんですけれども、でもねウィズコロナでね、多分フェイスとフェイスの仕事がパーティーがすぐ戻ってくるか、結婚披露宴が9月からすぐあるかってまずないと思うんですよ。そこをどう乗り越えようかなというのは今本当に模索中ではあるんですよね。なんか大変な感じのオーラを感じないところが素晴らしいなと思ってね、今社長としてね、いつもなんかニコニコ笑って、私ね元気であったらね、一番影響を受けそうな、いや受けたんですけど、それが素晴らしいなと。乗り切るしかないなと思ったら、おそらくね乗り越えきれると思うんですよ。なんとなくそういう予感っていうか、そう思ってるとそうなるんじゃないかな。苦しんでる方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、そういった方にアドバイスするとしたら、やっぱりね苦しむとね、やっぱりほら自分なんとか落ち込んでしまうとやっぱ病気にもなりやすいし、ネガティブな感情が出ますよね。じゃなくてやっぱりねポジティブな感情、前向きなことを思ってると不思議にそういう運を引き寄せますので、とにかくやっぱりもう本当に最悪の状態の時でもネガティブなことは考えないで、一瞬考えてもそれはいいんですけど、それをやっぱ前向きに考えていい言葉を言ったりとか、ポジティブなことばっかり言ってると自然にそういうの運を引き寄せますから、きっとね変わってくると思うんですよ。だから私はもうその
主義で、まあね、以前若い時にねそういう話したらある人からね「新井さんって楽観主義よね」って「ようそんな能天気なこと言っておるね」って言われることがあったんですよ。昔の経営者ってねなんかそういうことを言うんですよ。でもいや私はねでもその方が自分が楽しいし楽しみながら仕事できるし、そういう気持ちになれるのが嬉しいってことをその時に話したんですけどね、その時あんまり根拠はなかったんです。とにかく私はそれでずっとやってきたから、ふっと気づいたらもう45年経ってたかなと思いますね。逆にプラスの発想で、コロナのこういう状況に自粛の状況になったから良かったっていうこと何かありますか？やっぱりね、いろんな考える時間ができた。もう本当に1年365日忙しくて、今日はパーティーだ、今日は会合だってずっとスケジュールが手帳にぎっしりなんですよ。で、もう朝会社に行って会議をして、そのパーティー会合外の会合、経済団体とかボランティア団体の会合出て、夜パーティー出て帰ったらもうぐったりしてそのままで、また明日もスケジュールがびっしりって言うんだけど、何にもなくなったことで自分を見つめ直す期間もできたし、会社のね将来もこのままではちょっと良くないなって、やっぱいろんなことを改革しなきゃいけないなってことが見えて、今ちょっと例えばいろんなオンラインを使ったりとかいろんなことで、ビッグベンという会社を使ってのネットでのビジネスとかいろんなことを今考えて模索中ではあるんです。それとやっぱり大きな会社の指針っていうのが今までそれでよかった、毎年増収増益できてるから何も考えなかったのをこれでいいんだろうかってちょっとね見つめ直す機会ができたのがすごい良かったかなと思いますね。今それをいろんなコンサルの方とかお話しながら、なんか今後ではどうやって今まで以上の売り上げ上げるかってことを今考えてますし、いろんなアドバイスも受けてます。事業を立ち止まって見つめ直すことができたっていう感じですよね。それはすごくいい意味でラッキーだったかなって思わないとね、やっぱコロナだからってね、コロナは悪く言っても仕方ないから、コロナがあったからこれなってよかったよねに持っていくための今方法を考えてます。ありがとうございます。エメラルドクラブもですね、今までリアルなアナログの会でリアルなイベントしかしてなかったんですけど、皆さんがやっぱりネットとかを見るようになったので、Zoom のセミナーも始めたんですし、あとはYouTube チャンネルを立ち上げまして、皆さんぜひ登録してない方は登録いただきたいんですけど、7月1日から毎日ですねアップしてまして、今女性社長1000人インタビューに挑戦しようと、まだ20人なんですけど今やってまして、今日ちょうど新井社長にですね、インタビューさせていただいて、前回も博多の女性社長何人かインタビューさせていただいて今アップされてますので、 YouTube でエメラルドクラブで検索いただくと入ってきますので、またそこで見ていただけたらと思ってます。それをね、ちょっとYouTube の番組を今200人ぐらいの登録で、だいたい1チャンネル200人から500人ぐらいが見ていただいてるんですけど、これをゼロ1個増やしたいなと思ってですね、1万人ぐらいがアップすると見てもらえるようなチャンネルにしたいなと思ってやってますので、また新井社長のインタビューも、覗いてみていただけたらと思ってます。今日ね初めて伺って新しいお話伺いたいのが海外進出をねオーストラリアと韓国と中国に進出されて大失敗したっていう話をねだって私も海外がすごく大好きでよく行くんですけども、何か教訓ありますか？失敗した時の何か教訓を。いやもうね、後悔しても仕方ないし、もうそれはそれでもう終わったこととして、もう前しか向いてませんから、失敗は失敗で、チャレンジのね一歩がすごいなと思って やりたかったからやってみたんですけどね、やってみたんですけど、やっぱり私の勉強不足もあったと思うんですよね。でもね、大きな夢を一瞬でも描けたのは良かったかなと思って、でもそれはいつかはまだもうプラスになって自分に返ってくると思って、何でもね、経験っていうのはやっぱり役立ちますのでね、やってみて、若い時ってなんか何でも考えてポッとやってみたりとか、すごいですね。その行動力がやっぱりすごいですよね。失敗したらもうすぐね、もう戻って韓国も中国も言葉も分からず行ったというすごいなと思って、その頃はまた会社もすごい景気の良かった時代ですし、ですね。と思います。あとちょっとプライベートのことを伺いたいんですけど、寝る前に必ずやってることと起きたら必ずやることって何かありますか？寝る前ってね、私ねコトンと寝ちゃうんですよ。だから何もやらない。もうそのままベッドに入ったらすぐ寝る。もう1分10分もなんかテレビとかつけたらもうなんか1分くらいで寝てしまって、朝起きてはなんか習慣ありますか？必ず。いや何の習慣ない。朝起きたら今日はいい日になるぞみたいな思って。
今日はいい日にしようって思う、思うだけ。今日も気分よく起きれたってそれだけですね。何か健康の秘訣とか。健康っていやなんかね前向きの言葉ばっかり言って自然に健康になったんですよ。だから運動してるわけじゃないし、だから先ほどもねちょっとなんかね習おうかなとか言って体動かしてないし、なんかちょっとここまで中年になってきたらやっぱ体を動かすことも必要かなと思う。足腰を強くしなきゃいけないかなと思うだけでまた何もやってないんですけど、でも私の健康の秘訣って結構多分前向きの言葉だけだと思いますね。プラスの言葉。プラスの言葉を書いてたら本当に健康にもなりましたね。マイナスネガティブを話さないってことですね。全くないですネガティブね。それ重要ですよね。一瞬感じても捨ててしまいますね。はい、ありがとうございます。あと何かありますか？趣味ね、海外旅行が好きだったんですけどね。もう今行けないですもんね。あと伺いたいいろいろな国行かれてると思いますけど、すごくおすすめな。ちょっとコロナの自粛が終わって海外に行けるぞって言ったらここは行った方がいいわよっていうのとかあります？モスクワとか好きでしたね。モスクワすごいいい。モスクワ何？すごい車ラッシュですごかったんですけど。なんていうか人がなんかすごい日本人大好きで皆さんがすごい親切にしてくれた。日本人ってなんかほらロシアのソビエトとかなんか終戦後のなんかね大変な抑留されたとかそういうイメージがないけど、なんかロシアの人ってなんか日本人大好きなんですよ。すごい優しくしてもらったなんかその印象があって、街はね街としてやっぱりニューヨークとかねパリとかが好きですけどね、そういう素敵な街が好きですけど、意外とおすすめは赤の広場とかすごい良かったですよ。モスクワで、ロシア正教会とかもすごくなんか面白かったし、印象に残ってます。でもこう街としてはニューヨークは活気、今井社長がいつも言ってます。活気があるし大好きですし、パリも好きですね。ありがとうございます。あれ、はい、もう少し。逆に菅原社長、いろいろこうテレビとかでもご活躍ですけど、なんか何質問しようかな。健康の秘訣。健康の秘訣。美味しいものを食べて飲む。いつも元気明るいですね。コロナでね多いと思いますけど太りすぎちゃって過去にないぐらい太ったんですよね。で私今仕事が韓国の商品の輸入卸をしてるんですけど、コロナの3月4月ぐらいになった時に韓国のちょっとパートナーの会社さんから1ヶ月で7キロぐらい痩せるサプリメントがあるからそれ日本で売ってほしいと。で韓国では年間30億円ぐらい売れたと。で日本で売れてないからこれは日本にない成分だからちょっと試してほしいって言われて送られてきたんですね。3ヶ月分送られてきて、それでこれ飲む時に食事制限しないでくれって言って運動もしないでくれって言われて分かりましたって言ってもうずっと飲んでたんですよ。どんどん太っちゃってやばいみたいなやばいみたいなそれで1ヶ月後に3キロぐらい太ってそれで韓国に連絡してすいませんどんどん太るんですけどって言って1ヶ月じゃ効きませんとか言われてもう1ヶ月飲んでくださいって言ってもう朝昼晩それ飲んでるんですよ。そしたら5キロぐらい太っちゃって結論ボツになったんですけどそれでもうマックス太っちゃったのでちょっと今痩せようみたいなでねちょっと気をつけてるんですけど毎日パーティーとか行ってる時は結構緊張感があってねこう身も引き締まるんだけどなんか自宅にしょっちゅういて美味しいものばっかり食べたりこうそう動かないとやっぱり太るじゃん。なんかねなんとなくなんかこうたるんできたかなと思ったりするんですよね。パーティーとかって緊張感があってねやっぱ人に見られてるからいつもこうしてるんですけどね。なんかそれはなんかね太ったね、なんかそんな感じがしますよね。やっぱり人に合わないとダメ。ダイエットしたいんですけど食事制限は嫌なのでやっぱり食べるって幸せなので、美味しいものをね好きな人と食べて飲んでみたいなのが健康の秘訣かなと思ってます。幸せですよね。私はそういう緊張感が今なくなってるかなと思いますね。やっぱり人前に出てある程度緊張するのは必要なのかなと思います。あとここ1ヶ月で3キロぐらい戻ってきたんですけど、毎日朝飲んでるのがコーヒー知ってます？なんか痩せるコーヒー？コーヒーオイルのバターコーヒーって知ってる方います？バターコーヒー知ってる？コーヒー入れた後に黄色いバ
バターを入れるんですよ2杯、それと MTC オイルってあるんですけどオイルをいっぱい入れてそれを混ぜて飲むんですよ。バターコーヒーって計測すると多分出てきます。それがね代謝を良くする。そう朝ごはん食べないでそれだけにすると結構お腹の満腹感と、代謝を良くする。年取るとね代謝がどんどん悪くなってそれを良くするって言ってバターコーヒーを毎日飲むようにしてます。それだけちょっと最近変えたこと。そうですか。そう急激には痩せないんですけどちょっとずつこう痩せて。いつもパワフルでねお元気ですもんね。YouTube チャンネルも毎日上げてますしね。で肌もすごい綺麗だしねなんかはつらっとしてるだからねなんか美の秘訣も教えていただきたいなと。バターコーヒー？はい、バターコーヒーそうですね。あとね、病気の8割は腸から来るっていうので、腸のサプリとかすごく気を使って見てます。確かにね、腸が丈夫だとね、言いますよね。腸が悪いと肌荒れしたりとかもするので、ツヤツヤしてますもんね、肌がね。そう。美しい本当。目指せ20歳若返ろうと思って。私も目指します。20歳若返ろうと思ってやってます。そろそろ時間なので質問タイム10分くらいですね質問タイムにしたいと思います。何でもいいので何か聞きたいことある方ますか？何か言ってください。何でもいいですよ。はい、お願いします。女性の社長として成功すると男性の見方って何かこう変わりますか？私の時ってね本当に45年前で女性の社長って本当いない社長ぐらいしかいらっしゃる方本当いない時で結構なんかね男性が強い時代だった本当今の社長と違ってなんかすごい強い社長さんも多かった、もうすごいお叱りも受けたしでもそこをやっぱり女性だからって言って女性らしさを忘れずにねすみませんとか言いながらやってきて今に至ってますけど私はあんまり自分がね多分鈍感だと思うんであんまりこう自分が変わってないから周りもあんまり変わってないと思ってね自然体なんですよ。だんだんね年を取るにつれて自然体になってきてだからあんまり人の言うことも気にしないし自分のやってることにどうのこう言われることもないと思うけどあんまり気にしないからあんまり何も感じないんですよ。その鈍感さがいいのかもわからないこう気にしないから。私すごい感じるのはですね、女として見られなくなった誘われなくなるじゃないですか。それはありますね。なんかまだね10年前とか起業でよちよち頑張ってた頃はなんかパパいるのとかね男のバッグがいるのとかねあとなんか相談乗るよって言ってなんかホテルに誘われたりとかねそういうことがあったんですけど全くそれがなくなった女から経営者になったみたいなご馳走してなんか私が払わなきゃいけない。そうご馳走される機会が少なくなった。私がそこがなんかこう切り替わるところが気づいたらそうなってたみたいななんか女じゃなくなれって感じですよね。若い時はそこそこね気持ちは女のはずなのに確かにそれはあります。お誘いもなくなっちゃった最近。周りが見る目が多分そうですね。そう思います。ありがとうございます。はい。私もちょっと質問をしたいです。いろんな事業されてたり、これからも多分いろんな事業が多分周りにあられると思うんですけど、これから例えばする事業とか成功今までしてきた事業とかを選ぶポイントとかありますでしょうか。なんか事業だったり、もしくはビジネスパートナーだったりの何かこう選ぶポイントとかがあればお伺いしたいなと思ってました。ポイント。私はね自分が好きなことを仕事にしてきたんですよ。だからもう全然苦にならなかったしでパートナーもこの人はって思う人と組んでましたからやっぱそれ直感自分の直感を信じてやってきましたから、そんなに若い時にね全然なんか自分に自信がなかった時にその占いみたいなところで行ってね聞いたんですよ。でね3回聞いて3回ともね全く外れてね大失敗して本当にそれもう本当にもうね言われた通りしたおかげですごい大変なことになったことでその時にあるお坊さんからあなたは自分
の人生を人に委ねるんですか、人に聞いてその道を歩むんですかって言われて、あ、そうだと思って、それから全く聞かなくなって、なんとなくもう自分を心を無にしてこう自分の直感に聞いてみるっていうか、どうしようかなと思った時にパッとひらめくんですよ。でそれをやってるうちにあんまり失敗がなくなりましたし、パートナーもこの人好きっていう人としかやらないです、組まないです。でやっぱり皆さんもそう、やっぱりね、自分の仕事をワクワクするように持っていくと、ワクワクして仕事をすると全てうまくいくんですよね。だからそういうワクワク感とか一番大事かな。仕事を好きになる、好きにならないとなかなかやっぱり嫌だなと思ったらなかなかうまくいかないんですよ。だから私は自分で仕事を好きになってますね。で楽しみながら仕事をすることを心がけている。そうですね。ブスッとした顔して仕事したってね、誰もついてきてくれないですし、自分がやっぱり経営者トップがいつも楽しそうになんか大丈夫よってニコニコ笑ってるとみんなついてきてくれるんですよね。私も楽しいと思うことと、あと自分が使いたいなと思ったりとか、自分がやりたいなと思うことをビジネスにする。そうするといい方向に、お客様目線でビジネスを考えられるみたいなところはありますね。ありがとうございます。勉強になります。楽しくワクワク頑張ります。あと何かありますか？質問。はいはい。株式会社ミカンターズの小林と申しますので、よろしくお願いいたします。荒横社長にお伺いしたいんですけれども、お仕事でのオンとオフの切り替えっていうのはどういうふうにされていらっしゃるんでしょうか。自宅に帰ったらオフ。ドタッとして自宅に帰って、もう仕事の時はもう目いっぱいニコニコ笑って目いっぱい元気でね、もうどこに行っても私はすごい元気ですをなんか見せるんですよね。それから自宅に帰ったらもうふっとなんか抜けてしまう。お家に帰られるっていうことがもうそうオフになりますね。もう素の自分っていうかだらっとしてもうそのまま寝てしまうみたいなでもね、目いっぱい外に出る時はもうもう元気で、パワーを全開で言ってますね。ありがとうございます。はい。もしよろしいでしょうか。はい、その続きなんですけれども、私の場合なんですが、今創業して8年目なんですけれども、なかなかオフにならないんです、気持ちが。でずっとオンで、寝ててもオンで、ずっとオンなんですね。それで365日が仕事モードになっているんです。それを私もオフにしたいんです。でそういうのはどういうふうにしたらいいんでしょうか。私もね、若い時はね、ずっともう1年365って仕事頭になかったんです。やはりね、忙しかったし、やっぱりもうそれで仕事もなんか楽しかったからと、もう常に仕事のことばっかり考えてましたけど、やっぱそれやから年の子っていうのかな、だんだんそういうふうに切り替えられるように自然になったんですよね。でもやっぱりほら、ずっと常に仕事のことばっかり考えて張り詰めてしまいましたでしょ。だからなんかそれを自分で見つけてこうオフをなんかこう作る努力をした方が、あんまり仕事のことばっかりこう張り詰めてるともうね、こう伸びきってしまってね、なんか常に1年女性にはすごく多いですよね。やっぱり女性の経営者だと本当に好きなことを仕事にしてるとそれも苦にならないみたいな、もう寝ても覚めてもずっとそれが楽しいけど、体としてはねあんまり良くないから、月に1日でもってなると、ちょっと旅行に行くとか、やっぱりゴルフに行くとか、環境とか場所を変えると、出会う人を変える、仕事で会わない人と会うとかね、なんかそういうのが一番やりやすいのかなと思って、遠くに行くのが大変だったらもう映画見るでも、今日はもう映画館で映画を3本見ようとか、それだけでも環境とか頭を切り替えられるので、そういう時間って大切かなと思いますね。頑張って作ります。以上ですね。はい。ありがとうございました。5分ぐらいありますけど、聞きたいけど聞けない。なんか大島社長とかないですか？先ほどですね、心を無にして、自分の直感を感じてみるっていう話なんですけど、なかなか無になれない。寝る時が一番、寝る時にこうスーッとほらなんかなんていうか、睡眠もなんかちょっと寝る前ぐらいになんとなくこう無にっていうか、あーってそういう気持ちです。朝ふっとなんかひらめいたりするんですよ。なんか無にするって私も難しいんだけど、私はなんか寝る時になんかそうすると朝とかふっと朝方結構ひらめきますね。私は朝歯を磨いてる時に
あ今日これ言おうとかあなんかひらめくんですよ。うちのなんか歯磨きいいな。だからそれ人それぞれなんかあるのかもわからないわね。なんかすごい活性化されるみたいな。ねえ、そ人う。それぞれなんか。そう多分あると思います。ひらめきのねってね時ってね。私言われてないんで、私はあ、そうでしょ。歩かないと頭に浮かばないから。あ、だからやっぱりそれ人それぞれあるんじゃないですか、そういうの考がね。えようって時は私たちらあるから。ね。そう。そうですね。はい。なんか1分インタビューとかでもしかするとオフにするなんかリラックス方法とか皆さん一言ずつかもとかもいいかもしれない。そうですね。皆さんそれぞれにありそうで知りたいってことですよね。知りたいですね。他に何かご質問とかないですか？なんかないですか？お聞きしててすごいそれ素敵だったんでお二人の話がすごく良かったなというふうに思ったんですけど、やっぱりその起業しようとするきっかけって最初に思ったきっかけって子供の頃からあったのか、なんかやっぱり何かあってこれを始めます何か言われたっていう。私ですか？私ね就職がなかったんですよ。私ね1975年時代っていうのは女性の幸せっていうのは結婚して家庭に入って子供を立派に育てることで、特に高校卒業したら 2,3 年は事務の仕事があるけど、4年大学卒業して22、3って当時ねみんな結婚、もう本当にみんな結婚してたんですよ。だからそういう時代に女性が働くなんかとんでもないって時代だったんで、就職したかったけど全然仕事もなかったし、でそういう私の上で思ってた人もたくさんいたわけですね。でたまたまそういう例えば、KBC のラジオ課のひまわり号とか業務委託受けたりパーティーの仕事とかいた時に、当時は新聞で募集したらどっと女性から優秀な女性がたくさん応募してきましてね。だから当時本当に働く場所がなかった女性に対してそういう場所を提供できたのがなんか私もすごい嬉しかったし、私もそういう先頭で走ってきましたけど、そんなんでみんな若い時にエントリーサービスプロモーションで頑張って今がありますって言ってくる人がすごいたくさんいるんですよ。だから本当に私の場合自分が就職できなかったから会社を作るしかなかったのが本音です。仕事の場がなかったんです。他に大丈夫ですか？そろそろお時間なので。大丈夫ですか？では、一旦質問コーナー終わりで、ここからちょっとエメラルドクラブのご紹介を今からお食事の準備をしながら菅原代表からお話しさせていただきますので、一旦トークセッションは以上になります。はい、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をぜひお願いいたします。コメント欄にご質問、ご感想等いただけたら嬉しいです。皆様のメッセージお待ちしております。